皆様こんにちは。ミニマリストリーです。はじめましての方、はじめまして。いつも見てくださっている方、今日もご視聴ありがとうございます。こちらの番組では、捨て活やミニマリストに関する情報を中心に、家をすっきりさせて快適に暮らすための情報を皆様にお届けしております。この番組を音声でも聞きたいというリクエストをいただきましたので、今日は音声によるラジオ形式でお届けいたします。家事をしながら、通勤の電車やバスの中で、運転しながらなど、ラジオ感覚で聞いていただければと思います。最近コメントをたくさんいただいております。本当にありがとうございます。またいいねボタンも押してくださいまして、私の動画を作るモチベーションや励みになっております。今回初めて動画を見られた方も、今後も新しい動画をどんどん出していきますので、ぜひチャンネル登録をしていただきたいなと思います。そしてコメント欄にもぜひコメントをいただけますと本当に嬉しく思います。皆様コメントで応援してくださり、本当にいつもありがとうございます。すべて目を通させていただいておりますので、一言でもいいのでお気軽に書いていただけたらと思います。今日は50代の捨て活ということで、4月に捨てたいもの厳選100点のお話をしたいと思います。4月といえば新年度が始まったり、そろそろ夏に向けて衣替えしようかなとか、進学や就職で子供が一人暮らしを始めて巣立っていったりとか、いろいろ片付けや捨て活をする機会が多い季節でもありますね。片付けをしている間に、もう今後は使わないだろうなとか、持っていることさえ忘れていたものとか、いろいろ見つけることも多いと思います。私の他の動画でもいつもお話ししているんですが、捨て活の基本は、一つ目は使っていないものを手放す、二つ目は買う時に気をつけるのシンプルな2点なんですね。その2つに気をつけていれば、家の中に不要品が溜まっていくことはなくなります。特に使っていないものを手放すと、本当に収納とか片付けがやりやすくなります。まずは手放して、余計なもの、使っていないものを家から出すことが大切です。整理整頓を始めるのはその後からなんですね。では今日は4月に手放すことをおすすめする100点のアイテムをリストアップしていきたいと思います。コスメとかメイク用品、バスルーム、クローゼット、キッチン、リビングなど、カテゴリー別で手放す候補をリストアップしていきたいと思います。捨て活に関するいろいろなアイデアがいっぱいですので、ぜひ最後までご覧くださいね。これを見て捨て活をやる気になっていただいたり、モチベーションになってくれたらと思います。なお、この動画で言っている手放すとか処分するということは、単にゴミ箱に捨てることだけではありません。例えばリサイクルショップに売ったり、寄付したり、友達に譲ったり、洋服なら地域の衣類回収ボックスに入れたり、不要品の回収業者に引き取ってもらったり、タオルや古いシャツなんかの布類なら再利用したり、そういったことも含んで手放すとか処分するという表現を使っていますので、読み替えていただけたらと思います。もったいないという思いが強くて手放すかどうか決められない場合は、次の2つについて考えてみるといいと思います。1つ目は、消費してなくなるものなら今すぐ使ってみたいか考える。2つ目は、掃除などに再利用できるかを考える、ということから始めてみるといいと思います。では早速始めましょう。まずはバスルーム周りやメイク用品、コスメからいきます。1、肌の色に合わない化粧品。ちょっと明るすぎ、ちょっと濃い、混ぜればなんとかなりそうと取ってある場合もあるかと思いますが、忙しい朝、色を混ぜたり重ね付けする時間がなくて、結局使っていないということになりがちですね。もったいないと思いますが、持っていても多分使えません。手放しましょう。2、使用期限切れのもの。
美しくなるための化粧品ですよね。なので使用期限が切れたものは使いたくないですね。まだ使えそうかなと思ってしまうんですが、古いものを使って肌が荒れるのは嫌なので手放しましょう。3、ほとんど空のもの。ほとんど入っていないけど完全には使い切っていないもの。例えば化粧水とか乳液、クリームとかですね。新しいものを買ったので新しいものから使い始めてしまっている場合とかですね。今週中に使うか使わないなら手放しましょう。4、古い香水。香水は時間の経過とともに香りが変わっていきます。使っていない古い香水は手放しましょう。芳香剤として再利用することができます。5、好きじゃない香水。いただき物とか広告を見て買ってしまったけれど好きになれない香水、こちらも手放しましょう。洗濯とか掃除の時の芳香剤として再利用すると便利です。6、ゴムやピン。使いやすそうと衝動買いしたり、いただき物でどんどん増えていきますね。劣化して緩くなっているものや使いにくくて使ってないものは手放しましょう。7、ネイルポリッシュ。マニキュアですね。持っているけどあまり頻繁に使わない色のネイルがあるかと思います。使い切ってから新しいものを買うか、やっぱり好きになれない色は手放しましょう。8、奇抜な色のネイル。ライブやパーティーのために買った紫とか青の奇抜な色のネイル、おそらく2回目は使うことはないと思います。手放しましょう。9、好きじゃないアイテム。匂いが好きじゃない、色が好きじゃないと使っていないアイテムがあると思います。我慢して使い切ってから新しいものを買うか、どうしても好きになれない場合は手放しましょう。10、ミニ商品サンプル。使っていないミニ商品サンプルやトラベルサイズのアイテムがずっと引き出しに入っていませんか？容器の劣化したプラスチックの匂いが移っている可能性があります。使用期限も心配です。手放しましょう。11、多すぎる客人用の歯ブラシ。お客様が来た時のためにと取ってある客人用の歯ブラシ、2組ほどあれば十分です。余った歯ブラシは掃除に再利用して活用できます。12、ホテルのアメニティ。次の旅行で使うかもと取ってあるホテルのアメニティ、存在を忘れていてずっと引き出しに入っているなら手放しましょう。次の旅行ではまた新しいものをゲットできます。13、古いタオル。もったいない精神のせいでなかなか捨てられない古いタオル、ハサミで切らずに小さいサイズに手で裂いて掃除に再利用すればとても便利です。タオルの再利用についての動画も用意してありますので、ぜひ見てみてくださいね。概要欄に詳細を貼っておきます。14、多すぎるタオル。買ったりいただいたりでタオルはどんどん増えていきますね。古いものは掃除用に再利用してどんどん新しいものを使っていきましょう。15、ちょっとだけ残っている石鹸。次に買った石鹸を早く使いたくて使いかけのまま放置してある石鹸、今使っているものを全部使い切ってから新しいものを使い始めましょう。16、多すぎるブラシやくし。これも良さそう、あれも可愛いとブラシやくしはつい買ってしまいますよね。使いにくいもの、小さすぎるものは処分して使いやすいものだけ残しましょう。では次に洋服や靴、アクセサリーの捨て活に行きます。17、1年のうちに着なかったもの。クローゼットを見渡してこの1年で着なかったものを手放しましょう。一気にやらなくても気がついた時に一着でも手放しておけば後で楽です。18、着ていない T シャツ。気軽に買ってしまったりいただいてしまう T シャツ、意外とかさばります。あまりにも数が多いなら着ていない T シャツは手放しましょう。19、片方しかない手袋。片方をなくしてしまった手袋、
いつか出てくるかもと期待しますが、大抵は出てきません。掃除などに活用しましょう。20、片方しかないソックス。片方をなくしてしまったソックス、なぜか洗濯のたびになくなります。こちらも残念ながら出てきません。掃除などに活用しましょう。ソックスの再利用についての動画も用意してありますので、ぜひ見てみてくださいね。概要欄に詳細を貼っておきます。21、古いメガネ。度数が合わないメガネは処分しましょう。フレームを再利用したいと思うかもしれませんが、フレーム自体が傷んでいる可能性があります。フレームの流行もあります。ファッション的にも新しいフレームで作ることをおすすめします。22、伸びてしまった水着。ゴムが劣化して伸びてしまった水着、これは着ていても不安なので手放しましょう。23、合わない服。サイズ、色、ライフスタイル、ファッション、いろいろと合わない服が出てきます。譲ったりリサイクルに出すか、布を再利用してリメイクしたり掃除に活用しましょう。24、流行遅れの服。まだ着ているなら手放す必要はありませんが、着ていないなら手放しましょう。次のブームの時に着ようと思っていても、流行の形は微妙に変わってきます。25、ドレス。パーティー用のドレスをたくさん持っているなら手放すことを検討しましょう。次のパーティーの時には流行りも変わっている可能性が高いです。26、痛い靴。おしゃれだけど痛い靴、これはおそらく履きません。譲ったりリサイクルショップに持っていくか手放しましょう。27、壊れた靴。かかとが崩壊した靴、潰れてしまった靴、いつか直して履くかもと思いますが、おそらく修理には出さないと思います。手放しましょう。28、帽子。可愛くて衝動買いしてしまった帽子、かぶっていないなら譲ったり手放しましょう。29、つけていないアクセサリー。アクセサリーを買うのは楽しいですよね。つい買ってしまいますが、つけていないアクセサリーは譲ったりリサイクルショップに持っていくか手放しましょう。30、変色した安いアクセサリー。品質の良くないアクセサリーを買うと、すぐに金属部分が変色してきます。肌荒れやアレルギーの原因になります。手放しましょう。31、片方なくしたイヤリング。いつか見つかるかなと期待しますが、おそらく出てきません。いつかネックレスやブローチにリメイクしようと思っても、そのいつかはおそらく来ません。32、ストッキングやタイツ。伝染したストッキング、あまり履いていないタイツ、捨てるのはもったいないと思ってしまいますが、掃除に再利用するととっても便利です。ストッキングの再利用についての動画も用意してありますので、ぜひ見てみてくださいね。33、傷ついたサングラス。気に入っていたけど傷がついてしまったサングラス、視界も悪くなっているので運転に使うととても危険なので処分しましょう。34、取れないシミのある服。染め直して着るかもと思ってしまいますが、おそらく染め直さないと思います。リサイクルに出すか手放しましょう。35、着古した服。穴の開いた服、ヨレヨレの服、たとえ部屋着やパジャマでも着ているだけで気分が落ちてきますね。切って掃除に再利用しましょう。36、壊れたベルト。見えないからいいかなと使いたくなりますが、意外と見えます。崩壊していたり破れているベルトは手放しましょう。37、快適でない服。きつい服、短い服、着にくい服、無理して着ていても体が痛くなったり服に気を取られてしまうなら手放しましょう。38、スカーフ、マフラー。普段スカーフやマフラーはしないのに、なぜか買ってしまって持っている方もいらっしゃると思います。おしゃれするときに使いたいという気持ちがあっても、時間がなかったりうまく結べなかったりしますよね。
そういう方は譲ったりリサイクルショップに売ることをおすすめします。使っていないカバン、かわいい、使いやすいかもと、ついカバンも衝動買いしてしまいますよね。使っていないなら譲ったりリサイクルショップに売ることをおすすめします。使っていないカバン、好きじゃないカバンは手放しましょう。40、破損しているカバン、穴が開いていたりベルト部分が壊れているカバンも、もったいなくて捨てられない、いつか修理して使うかもと思ってしまいますが、おそらくお金を出してまで修理には出さないと思います。持っていると気分が下がるようなカバンは手放しましょう。41、クリーニング屋さんのハンガー、日々増殖していくクリーニング屋さんのハンガーがクローゼットにたくさんありませんか？クリーニング屋さんに引き取ってもらったり、掃除に活用したり、寄付することもできます。42、壊れた傘、いつか直して使おうと思いますが、おそらく修理しないと思います。壊れたまま持っているなら手放しましょう。次はキッチンの捨てカツに行きます。43、あまり使わない調理機器、例えばワッフルメーカー、たこ焼きメーカー、蒸し器、一つの用途だけの専用の道具でほとんど使っていないものは手放しましょう。置き場所を取るだけです。44、ジューサー、ブレンダーなどの使っていないキッチン機器、広告を見て買ったけれども使っていないジューサーやブレンダーを持っている方もいるかと思います。場所も取るので、本当に使いたい人に譲ったりリサイクルショップに売ったりして手放しましょう。45、重複するアイテム、同じ種類の調理機器が重複していくつもある場合、2つ程度を残して手放しましょう。スペースがかなり空きます。46、用途が限られたもの、例えばアボカドを切るツールとか、蜂蜜専用のスプーンとか、頻繁に使っていたり愛用していないなら、使い道が限られているツールは手放しましょう。ナイフとかスプーンでも代用できるかどうか検討して、不要なら手放しましょう。47、使いにくい鍋、例えば取っ手がプラスチックで使うたびに取っ手が焦げ臭くなるとか、使いにくい鍋類は思い切って手放しましょう。48、料理の本、料理本は数が増えると置き場所に困りますよね。使っていない料理本は手放しましょう。レシピが必要ならば、今はオンラインでレシピを見る方が便利です。49、ガラスの空き瓶、ソースやジャムの空き瓶、おしゃれなデザインも多くて、もったいなくて捨てられない、いつか何かに使うかもと取っておきたくなりますが、日々溜まっていきます。決まった目的がないなら手放しましょう。50、切れないナイフ、切れ味の悪いナイフでも、もったいなくて捨てられない、切りにくいナイフは危険です。研ぐこともできない種類ならば手放しましょう。51、漏れる水筒、ほんの少し漏れるけどなかなか捨てられない水筒、でもカバンの中で漏れて濡れたりするのは嫌ですよね。やっぱり不便です。手放しましょう。52、欠けたお皿、欠けたお皿を使って食事をすると悲しい気分になりますよね。いつか金継ぎで修復したいと思ったりもしますが、多分しません。手放しましょう。53、多すぎるカップ、カップも可愛いものを店で見つけるとつい買ってしまいますが、いつの間にかたくさん溜まっていきます。家族分プラスアルファでお客様分があれば十分です。54、多すぎる箸、お客様用に予備の箸を買っておきたくなりますが、こちらもあまりに多いと場所を取ります。ペアになっていないお箸も手放しましょう。55、合う蓋がないタッパー、タッパーはいっぱいあるのに合う蓋がない場合、合う蓋がないタッパーは手放しましょう。ひびが入っていたり破損しているタッパーもついでに手放しましょう。56、テイクアウトの店の調味料やカトラリー、これは捨てても捨てても毎日溜まっていきます。
調味料は賞味期限も心配です。基本的には全捨てです。57、古い布巾。破れた布巾、シミのある布巾は清潔感もなくて気分も上がりません。古い布巾は手放しましょう。掃除などに再利用できます。58、ランチョンマット。破れていたりシミのあるランチョンマットでは食事を取りたくないですよね。汚れたランチョンマットは手放しましょう。59、古い鍋。焦げが取れない鍋、取っ手が壊れた鍋、特にテフロンで焦げているものは健康上も心配です。手放しましょう。60、エコバッグ。かわいいもの、使いやすそうなものを見つけると、いろんな店でエコバッグを買ってつい数が増えがちですよね。気に入っているものを必要な数だけ残して、あとは手放しましょう。61、使っていない調味料。使い方がわからない、香りが好きじゃないなどで買ったけど使っていない調味料、いつか使うは使わない可能性が高いです。古いものは手放しましょう。62、賞味期限切れのもの。日常的に使っていない食品は賞味期限が切れている可能性があります。賞味期限のチェックをして古いものは手放しましょう。63、持っていたことさえ忘れていたもの。買ってからほとんど使っていない、存在さえ忘れていた調理器具、再度使い始めるか、使わないなら手放しましょう。64、フリーザーにずっとあった食べ物。フリーザーにずっと放置してあった食べ物は変な味になってますよね。今週中に使うか、味見をして食べられないものは手放しましょう。65、レジ袋。いつか使うかも、ないと不便だからと取っておきたくなりますが、こちらも毎日たまります。何十枚もあるなら数枚残して、あとはリサイクルに出しましょう。66、紙袋。こちらも捨てられないアイテムです。誰かに何かをあげるときにと思いますが、こちらも数枚残して、あとはリサイクルに出しましょう。次はリビングの捨て方に行きます。67、雑誌。一度読んだ雑誌をもう一度読むことはほとんどないと思います。雑誌は新しい旬の情報を見るための媒体です。古い雑誌には価値はありません。レア物の雑誌や希少価値がある雑誌以外はリサイクルに出しましょう。68、古いリモコン。機械本体はすでに処分したのにリモコンだけ残っていることもあります。どれがどれのリモコンかチェックして古いリモコンは手放しましょう。69、ラグ。可愛くてつい買ってしまいますが、ラグがあると掃除がしにくい面もあります。あまりにも多くのラグを持っていたら手放しましょう。70、 DVD。 今は映画とかミュージックビデオはオンラインで見ることが主流ですね。 DVD を改めて見ることはほとんどないと思います。レア物や希少価値があるもの以外は手放しましょう。71、 CD。 音楽も同様です。サブスクリプションやオンラインで聞くことが最近の傾向です。レア物や希少価値があるもの以外は手放すことをおすすめします。72、使っていない椅子。可愛い椅子を見かけて買ってしまうこともあるかと思いますが、座らないで例えば洋服をかけておくだけになってしまっているなら手放しましょう。73、枯れた観葉植物。枯れた観葉植物は運気も下げると言われています。見た目にも美しくないので手放して新しい花や観葉植物を飾りましょう。74、中途半端に残っているキャンドル。あと数回でなくなりそうだけど使い切っていないキャンドル。次のキャンドルを使い始めているならば古いものは使い切るか手放しましょう。75、クッション。あまりにもクッションがたくさんあると部屋が散らかって見えます。必要なだけの数を置くようにして多すぎるクッションは手放しましょう。76、読まない本。
一度も読んだことのない本、一度読んだけどもう一度読むことはない本、本棚に飾ってあるだけなら希少価値があるもの以外は手放しましょう。次は仕事部屋の捨て活に行きます。77レシート。税の申告で使うとか業務上保管する必要のあるもの以外は基本的に全捨てです。毎日財布を掃除して不要なレシートは日常的に捨てていきましょう。78ペン。ペン立てにぎっしり入っているペン、使えないものもありそうです。インクが切れているペンはその場ですぐに処分して日常的に手放しましょう。79多すぎるクリップ。紙ベースでの書類の管理がメインだった名残でクリップが無数にあるかもしれません。多すぎるクリップは手放しましょう。80使わない事務用品。こちらも紙ベースの書類の管理がメインだった名残の指サックです。今となっては使わないので手放しましょう。81チャック付きポリ袋。小さい何かを入れて渡したり管理するのに便利とつい取っておきがちですが、あまりに多く溜まってきたら処分しましょう。82コード。用途もわからない謎のケーブルもあるかと思います。重複するコード、正体不明なコードは手放していきましょう。83空き箱。何かを入れておくなど用途が決まっているものは別ですが基本的に全捨てです。84書類。業務上保管する必要のあるもの以外は基本的に全捨てです。紙自体が必要なもの以外はスキャンしてデータで保管しましょう。85古い周辺機器。古くてもはやドライバーが存在していないもの、古くて今のパソコンには使えないもの、パソコン用カメラ、DVD ドライブ、スピーカーなど使っていない古い周辺機器は基本的に全捨てです。86重複する周辺機器。持っていることを忘れてまた買ってしまった周辺機器、譲るかリサイクルショップに持っていきましょう。87古いマウス。例えばワイヤレスマウス、 USB レシーバーがいつもなくなるのが不便でした。 Bluetooth マウスを買ったのでワイヤレスマウスは手放します。88イヤフォン。いくつもあるイヤフォン、でも使っているのは一つですよね。いくつもある古いイヤフォンは基本的に全捨てです。89使っていないデジタルデバイス。古い携帯、古いタブレット、古い音楽プレイヤー、新しいバージョンを買ったら古いものは売るかリサイクルしましょう。90たくさんある USB メモリ。かき集めてみるとたくさんある USB メモリ、中のデータをチェックして不要なものと重要なものを分類してきちんと管理しましょう。 USB メモリには寿命があります。一般的な USB メモリの寿命は約 1-2 年と言われているので古いものは使わないようにしましょう。91電池。まだ少し残っているからとずっと持っていると劣化してきます。液漏れしたり結晶がついていたりします。処分しましょう。92製品マニュアル。今はマニュアルはほとんどメーカーのホームページでオンラインで見ることができます。紙のマニュアルは基本的に全捨てです。次は日用品の捨て活に行きます。93メンバーズカード。よく行く店のメンバーズカードなら持っていてもいいんですが、一度行ったきりの店のカードは処分してもいいと思います。94不明な鍵。引き出しの隅に何年もずっと入っていた謎の鍵、これは捨ててもいい鍵です。何の鍵かわからないならおそらく大事ではありません。処分しましょう。95不明なネジ。こちらも引き出しの隅に何年もずっと入っていたなら捨ててもいいネジです。何のネジかわからないなら処分しましょう。96多すぎるギフトバッグ。可愛いギフトバッグを見つけると
プレゼントをあげるときに便利だからとついまとめ買いしてしまいますね。 2,3 枚残してあとは手放しましょう。97、使っていないトレーニング器具。ヨガマット、ウォーキングマシン、ウェイト、腹筋ローラー。使っていないのであれば譲るかリサイクルショップに持っていきましょう。98、買いすぎてしまったハンドサニタイザー。かわいい、香りがいい、安かったからと買いだめしてしまったハンドサニタイザー。今あるものを使い切ってから新しいものを買うようにしましょう。99、使っていないマスク。デザインが好きじゃない、つけ心地が好きじゃないと使っていないマスク。もったいないと思うなら頑張って使って、やっぱり好きになれないならば処分しましょう。100、重複するツール類。ドライバー、ベンチ、金槌、メジャー。同じようなものを重複して持っているなら手放しましょう。いかがでしたでしょうか。こちらの番組では捨て活やミニマリストに関する情報を中心に、家をすっきりさせて快適に暮らすための情報を皆様にお届けしております。ぜひチャンネル登録をしていただいたり、いいねボタンを押していただくと本当に本当に嬉しいです。コメントもいつも書いていただいて本当に本当にありがとうございます。いつも大切に読ませていただいております。皆様からいいねボタンを押していただくと、今回の動画をみんな見てくれたんだなとか、コメントで感想を教えていただいたり、質問してくださると皆さんとコミュニケーションが取れる感じがしてすごく楽しみなんですね。向こう側に皆さんがいらっしゃると思うと、やっぱりその分力が出てくるし、よりよくお伝えしていきたいと思うので、もしよかったらコメント欄も書いていただけると嬉しいです。以上、4月に捨てたいもの厳選100点でした。すべてを覚えていっぺんに実行する必要はありません。印象に残ったものや、やってみようと思ったものからトライしてみてくださいね。楽しんでいただけたら嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。